はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルフィッシュです。今回プレイしていくのは、トータルウォー将軍2から歴史上の戦い、姉川の戦いをプレイしていきたいというふうに思います。姉川の戦いはですね、織田徳川連合軍と浅井朝倉連合軍との戦いですね。朝倉を攻めた信長を裏切った浅井が、金ヶ崎の退き口と言われる戦いで、命からがら信長は、京へと帰還を果たしたわけですが、それから数ヶ月、のうちにですね、軍勢を整えて姉川へと出陣したと。今回はその姉川の戦いをプレイしていきましょう。でですね、織田信長は、浅井長政、そして家康は朝倉と、対峙したというふうに言われてますね。今右手に見えていたのが小谷城。さあ、それでは開戦していきましょう。まずはですね、敵味方の、陣立てから見ていきたいと思います。まず今正面というかね、画面の真ん中に見えているのが、徳川隊です。ここに家康の本陣がありますね。で、両脇を騎馬隊、後ろに忍者部隊が控えています。で、その前に槍侍、槍足軽、薙刀侍、刀侍、刀侍、薙刀侍、で、弓足軽という陣立てですね。で、同盟している信長の方ですが、信長の方が軍勢は多そうですね、パッと見。で、さらに、浅井の小谷城を囲む部隊も、何体か控えていると。で、一方、敵はですね、どうなってるかというと、浅井になってますけど、一応歴史上では浅井ではなく、朝倉と家康が戦ったと言われています。横に広い陣形ですね。槍足軽、槍侍と。で、大将がここにいるという感じですね。なるほど。基本的に飛び道具系、ここに弓足軽がいるぐらいですか？弓侍。大筒兵というのがいますね。同じような陣立てで、信長にも対しているという状況です。それでは、早速、回線の方していきましょう。正面には、あまり、飛び道具系の敵がいなかったので、家康は川を渡るギリギリのところまで、弓部隊を進めて、そこで数を減らして挑発して、浅井の方から川を渡ってきてもらうような戦いができれば理想かなと思います。さあ、今じりじりと進軍中。
同じ要領を持って、信長の方も進軍し中ですね。そしたら、この弓足軽をもう少し前に出していきましょう。お、敵が迫ってきましたね。そしたら、弓足軽を下げましょう。弓足軽を下げて、敵が大筒を打ってきてるんで、さあ今全面的に戦いになってますね。川を渡らせないところで攻撃していきたいですが、敵の大筒部隊が大筒を打ってきてるのがちょっと気になりますね。そしたら、ほぼほぼ敵の都会部隊は攻撃できたので、ここで大筒兵とかをね、早めに攻略しておきましょうか。大筒打たれると、確実に死人が増えていきますからね。信長の方も今攻めていってますね。川を渡っている最中です。家康がだいぶ兵力を減らしてるピンチだな。
さあ、敵の部隊をだいぶ減らしてきてますんで、このまま行きましょう。完全に川を渡りきってますからね。弓矢しがるには薙刀侍を当てて壊滅させましょう。で、槍矢しがるも敵の弓矢しがるを撃破したので、先に進んでいきましょう。これで敵の大筒兵が撤退すれば、ほぼほぼ野戦の方はつきそうですね。で、こっちの信長と浅井の方も、まあ、順調に推移してそうですね。このまま行けば勝てそうです。さあ、この辺りは乱戦になってますが、どうかな？まあ、弓足軽部隊なんで、まあ、蹴散らせるかなという感じですね。殺戮を完了しました。そしたら一度軍勢を整えましょう。で、陣形を整えたら、信長の援軍に行きましょう。もうほぼほぼ型がついてますね。今、家康隊が、信長と交戦中の浅井勢に対して弓で、遠方射撃してますね。このまま行けば、型がつきそうです。野戦は無事終わりました。浅井は混乱に乗じて逃げ、長政は自分の城にこもりましたと。この大市の方の歩き方は豪快だな、すごく。そして、これ、小谷城攻略戦もこの後一緒にやってしまうっていう感じだと思うんですけど、今見た感じだと、大市の方と浅井長政の、いわゆる三姉妹ですね。後の淀殿とか、茶々姫とかが、茶々姫にあたる淀殿とかがいないように見受けられましたけど、まあそれはそれとして、今度は城攻めに入っていきますか。まずは攻め口をどこにするかですね。信長がどこから攻めるのかというと、いたいた。これが信長ですね。もうすでに進軍を開始してますが、この信長がどこから攻めるのかというと、ここだな。ここを突破して城に入ろうという作戦ですね。で、徳川勢はというと、今ここにいます。で、ここですかね。ここ。ここです。
そうするとどうしようかな。まずは、家康の本陣をここら辺に引きますか。もう、数が少ないので、家康が前に出ていくっていうことはないと思うんですが、その家康を守るっていうわけじゃないですけど、それをここに置きましょう。で、忍びが何体かいるので、この忍びも家康の近くに置いておきましょう。で、歩兵部隊。これをもって、敵の小谷の門を攻めましょう。さあ、これでいいですね。まあ、じわじわと城に迫ってきてますが。それではここで、信長の方の動き見ていきましょうか。信長の方も軍勢を進めてきてますね。まだそれなりにやっぱり小谷城に戦力が残ってるんで、無理なね、攻め方はしないと思うんですけど。早速敵方から槍が降ってきてますね。精鋭部隊を派遣しましょう、ここに。で、走ってけ、危ないから。敵が弓撃ってきてるから、走っていきましょう。走れ、走れ。走っていかないと殺されるぞ。何人かは倒れていってますからね、この時点で。そしたら、この人たちを助ける意味でも、やっぱり、早く、この足軽に、弓足軽に行ってもらいたいとこですけど。で、騎馬隊はもういなくなってるんですね。騎馬隊は全滅か、こっちは。さあ、城門が突破できるか。おお、城門が来ました。そしたら、中へと攻め入りましょう。城の中へと殺到していきます。そしたらここで忍びの部隊も
少し先に進めますか。で、弓足軽も中へと入りましょう。今、交戦中ですね。ここにいるのは敵の弓足軽部隊なんで、まあ弓足軽だったらね、こっちの槍足軽で撃滅できるでしょう。こっちの方も信長の軍勢が城内に侵入しつつありますね。こっちは登ってるんだな。城門を突破するんじゃなくて、石垣を登ってますね。こういうふうに。ああ、騎馬隊も騎馬を降りて、普通に登ってってる。ここに馬が放置されてる。信長自ら、何、登ってったの？これ。ここに 信長の40騎がいるんですけど、まあ33騎になってます。ここに信長いないですね。降りて戦ってますね。すごいなぁ。信長自ら石垣を登って敵の城に乗り込んだんですね、これは。すなわち。さあ、いよいよこちらも主力を送り込みました。安全が担保されてきたので、もう少しね、家康も前へと進んでいきましょう。まずい。こっちの弓足軽が狙われてる。なので、こっちから槍足軽と刀侍を差し向けましょう。薙刀侍を弓足軽の前に出していきましょう。もうちょっと楽に勝てるかなと思ってたんですけど、そうはいかないですね。何？恐ろしい知らせです。信長が倒れました。臣下たちは悲しみのあまりに槍を折っています。マジか。だから言ったんだよ。信長自ら言っちゃダメだって。完全に敗走してますね。織田軍が完全に敗走。これで織田に当たってた軍勢がこちらに向かってきてますね。だから信長そんな前出ちゃダメだったんだよ。自ら石垣を登ってましたからね。ただ残された敵の数決して多くないですから。このままなんとか、信長亡き後も、攻略を続けていきましょう。
よし。なんとか勝利しました。信長が討たれるというまさかの出来事がありましたが、総崩れすることなく、なんとか勝ち抜きましたね。信長が討たれて、織田軍が壊滅した後はどうなるかと思いましたけど、すでに敵の数それほど多くなかったので、そのまま力で押し切ったという形になりました。というところで、姉川の戦い、そしてそれに続く小谷城攻略戦をお届けしました。いかがでしたでしょうか。今回はこれで終わりにしたいと思います。また次回違うプレイとかもね、あるいはキャンペーンとかも時間があったらプレイしていきたいなと思いますので、そちらの方もぜひお楽しみにしていただければと思います。その他、当チャンネルでこんなゲームやってほしいとかですね、あのゲーム面白かったよとか、そういった、プレイに対する要望ですとか、あればですね、動画のコメント欄等で教えていただければというふうに思っています。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただいた方、ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。